はい、ダイスゲームです。今回はこれ、ダイスチャンネル生放送中に落とした携帯ですね。どうなったか、こんな感じにそう、うん、なったんですよ。で、普通にこうやって使えるには使えるんですよね。そう、画面動くんですけど、その代わり上に五光が差してる。そう、うん、五光が差してしまったんだよ。で、二つなんていうの、ラインがね、この見てもらって分かると思うんだけど、ついてしまってる、はい、そして後ろここのカメラがね、カメラカメラカメラがね、合うかな、合うかな、ピントが合わない、あった、カメラのとこね、下の方にですね、水滴がそう溜まってしまったんですね、うん、あとは、知らない間に電話帳から発信がされてたり、いろいろ不具合が生じてる携帯でございます。で、今回は水につけて治るのか、うん、治んないよね。でも、まあ、まあ、まあ壊れてるから、うん、もうどうでもいいんだけど、はい、はい、新しいのを買いに行くんですけれども、もう一回つけてみようと思います。うん、つけて、実際どういう状況だったかね、わからないよね。うん、そう、つけてみよう。はい。バイバイ。あっさり、あっさり。ほらね、電源ついてんだよ。落ちないんだね。うん、電源落ちないの、ショートしないの。で、その後にパズドラをちょっと動かしてみようかなって思いますね。はい。うん。これ落ちないね。落ちない落ちない。うん、で、これじゃあすくっていくね。よいしょ。はいはい、タオルタオル。ここ。はい。よいしょ。こうやって拭いていきましょう。そうそう。ことくん、あの生放送中この状態でね、タオルにくるんでダッシュしてくるから。わーって言いながらね。やっちまったよって大変だよって言いながら来たっていうね、うん、感じでね、そう、そんな感じだったんですよ。で、ちょ、触ってない画面がすごい動くんだね。そう、ちょっと待って、たまにね、そういうことが起こるんですよ。で、これでモンストね、モンスト立ち上げる。ほら、立ち上がった、上がるんだね。でも五光が差しててラインは見える。ラインすごい綺麗に見えるね。ここだとくっきり見えますね。もうそこに何かがこうあっただろうね。そう、ちょっと拭いていかない。何、押せない、押せない、音出ない、音出ない。音もずっとマナーモードだったからわかんないんですけど。そうだね、ほら動くんだよ。動くは動くんだ。あ、タッチもできるんだ。カーってカーってなんか変な動きをしてる。そうそうそう。あ、え、あ、ちゃんと反応してくれるところの立ち位置もあるんだね、きっと。そう。これでモンストやっちゃダメですからね。まあ、ソロで行っちゃってよかった。あれ、ほらほらほら。あ、ほら、あれ行っちゃってる。なんか触ってる？出撃押した。押しちゃった。うん。炎の中華フルコースに来てしまった。そう。勝手に動くんかな。勝手には動かない。動かないね。おお。ちょっと、ああ、動いてる映像とか普通に見れますね。あ、結構安定してきたんじゃない？安定してきた。うん、ほら。あ、本当だ。これはさ、使えると思いますわ。普通だったらね。うん。でもこうやって挙動不審な動きをたまにするんだよ。あ、今なんか引っ張ってたんで引っ張り切れないね。そうそうそう、そういうのがちょっとある。ありますね、うん、残念。ほらここね、音、あ、こっちか、サイレントになったね。ヘッドホン、あ、ヘッドホンになってる。ヘッドホンつけてないよ、ほら。本当だ。あ、勝手に動いた、勝手に勝手に動いたけど、いい動きしてたよ、うん、さあこのままクリアできんのか。そこそこでしょ、ほら。あ、動かない。あ、あれ、ヘッドホンサイレントに変わった。触った？触ってない、触ってない、触ってないよ、本当に。もうちょっとおかしいんですよ、だから。うん、うん、なんでね。新しい機種変更をしに行きたいと思います。思います。うん、で、まだボスに行かないね。ほら、まだヘッドホンがついた。押してないんだよ、本当に。このぐらいの位置でやろうか。ほら、押してないよね。うん、勝手に発射された。引っ張りハンティングじゃないよね、勝手にハンティングになってる。そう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 。やばいやばいやばい。なんかうまいこと進んでいってる、うん、ね、なんだかんだ言って進んでる、はい、ここだけ見る
ると普通のモンスト動画みたいには見えるけどね、うん、違うから水に使って、そうそうそう、おっと、いや、ほんと普通にでしょ、動いてるイメージが、ほらボスまで行った、12ターンでボスだよ、ゴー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 、勝手に進んだから好きなのをやれなかったけどね。あ、そうだね、うん、ヘッドホンがまた鳴ったよ触ってないのにね、うん、これでも急にね、あの爆音になったら困りますよね。そうね、音は壊れちゃった、壊れちゃった、ね、壊れてたんだねきっとね、うん、まあ、常にねマナーモードとかにしてるからね。そう、あんま音出す習慣がないっていうのはね。あらららら、これは勝つんじゃない？いけんじゃない？いけちゃうんじゃない？うん。おお、いったいったいった。飛んでった飛んでった。中華の豚を倒せるかもしれない。スピードクリアも夢じゃないぐらいになってますね。そうね。なんかシュールじゃない？ほら、何も、今見た？何もしてない、ね。何もしてないのに発射されたよ。うん。ある意味なんかあれだね、究極なほらほらほらやつだね、うん、ちょっと押すだけでピンって勝手にハンティング、そうそうそう、ほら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 、本当だ、引っ張ってるのにね、うん、あら、これ本当にスピードクリアいけちゃうんじゃない、あと5ターンも残ってるよ、あと5ターン、すごくない、すごくある意味すごいよ、ね、もう半分ぶっ壊れたる携帯なのにね、そうだね、これラストラスト、残念なことにね、うん、うん、あ、びっくりした、ネクストターン、あと一息って出てるよ、ほら安定しないの、ほらピシピシシ、ほら押してんのに離れてった、そうだね、うん、今のは分かりやすいでしょ、分かりやすかったね、うん、ちょ最後だからもう一回やってみて、ほらあ、でもいい働きしてるし、終わった終わった終わった取れるかな、落ちるかな、取れてねえよ、取れてないね、取れてないんだね、あ、ほんとだ、はい、2ターン、コインすら取らせてもらえないそうね、スピードクリアはできた、できちゃったね、ほらほら、クリア、あ、一応局でやったんだね、うん、局だったんだね、うん、そこすら分からなかったけど、はい、ってことでスーパーレアゲットです、ゲットしちゃった、うん、でこんな感じでね、うん、あの壊れた携帯で遊んでみましたけれども、はいはい、まあ、最終的にね分かったことをですね、勝手にハンティングだったと、そうね、うん、水につけても、電源は落ちない、ね、動くには動く、うん、でも使えない、はい、挙動不審だと、そうですね、はい、ってことでこんな結果に終わりました、はい、これからね機種変更行っていきたいと思います、またお金がかかってしまうんだけれども、もうしょうがない、うん、しょうがない、うん、トイレに落とすことだけは注意しながら今後ね、はい、やっていきたいと思います、うん、そうですね、うん、皆さんにも気をつけていただいて、うん、ぜひチャンネルの登録の方よろしくお願いします、お願いします、はい、じゃあ綺麗な携帯に変えていきたいと思います、それではまた。